くしゃみや咳が続いた時から膣に違和感があってとか尿漏れがあってというご相談が冬から春にかけて非常に多くなります。結論、くしゃみや咳をする時の姿勢が実はとっても大切なんです。産後は骨盤底筋群やお腹がうまく使えなくなっていて、くしゃみや咳の圧をコントロールすることができない状態の方が非常に多いんですね。姿勢の中でこのコントロールがしやすくなりますので、一緒にやっていきましょう。お尻を前に滑らせて持たれた状態で咳をすると栄陰の方に負荷がかかります。おへその高さの背骨を意識しておへそを斜め上に持ち上げるように骨盤を立ててから咳をすると骨盤底筋がしっかり使えて咳もしやすく栄陰も守れます。やってみてください。